日はですね、まず一つお知らせをしたい。それがじゃじゃん、ついに皆様にご報告できる、まあ、私の味とかでも何でもないんですけど、これネイチャー缶の新発売のこれ安納芋です。なんとこちらですね、本日10月10日から新フレーバーとして発売されるみたいで、以前私が五島列島のあの動画の時に、実はですね、この安納芋味の企画で五島列島にお邪魔したんですね。これね、この前行った畑のお芋を出荷される、違う、そのお芋として売られるものじゃなくて、ちっちゃかったりとか形がちょっと悪かったものたちがパウダーとかペーストになって処分されずに使われる仕組みになってるみたいなんですけど、でこれちょっと美味しくて、味知ってるから私も家で飲んじゃったんですけど、めっちゃサラサラなのよ。動画やとさ結構白く見えると思うんですけど、結構黄色みがかってるんですね、この粉自体が。でこの黄色みがかった粉がなんとですね、着色料ゼロでお芋のパウダーだけでできてるんですよ。もう畑でこの前実はね飲んだんですけど、その時に衝撃的な美味しさしすぎてびっくりしたんですけど、めちゃくちゃ溶けやすいし、でこれなんか私もお芋って単体がやっぱり好きやったんですね。でプロテインも好きやけど、いや単体がいいみたいな。でもね、これはマジで人工的な芋って感じじゃなくてガチの芋なんですよ。実際の芋を食べさせてもらったからこそこんなに激推しできる、まあ、とにかくこの安納芋味は私が保証しますってぐらい美味しかったんで、お芋フレーバー気になる方はぜひ見てみてください。よろしく頼む。よし、本日の本題はですね、私はですね、かれこれトレーニングを始めて3年くらいになります。で、まあおうちトレを始めた時からウェアは着てトレーニングをしているんですね。でも、もうこの世にはですね、トレーニングウェアっていうのは本当にもう数えきれないほどあって、なんならこう私がもう着たことのないウェアも山ほどあると。でもその中でも私は結構いろんなトレーニングウェアを着てきたと思うんですね。ブランドもそうやし、まあ、形はなんか好きな形ばっかりを選んでしまう傾向があるけど、まあ、いろんなブランドのやつを着てきた。でその中でもやっぱり、あこれは好きとか、あここのはあんまり好きじゃないとか、まあ、いろいろあり、年月を経てずっと同じブランドばっかりを着るようになったんですね。なので今着てるものを紹介してほしいっていうね声が上がったので、それを今回紹介するんですけど、まずレギンス部門とトップス部門の2つに分けようと思います。ほんでもってレギンスの方はデザイン、かっこ可愛さと密着感と履きやすさとお尻の漏れ具合、この4項目を星5つで評価していきたいと思います。あで全部あくまで私の主観なので、それはちゃうやろみたいなのも見てる方にはあると思うんですけど、これはあくまで私の主観で今回は評価させていただきます。でトップスに関してはデザイン一緒、可愛さ と着脱のしやすさ、これは大事やと思うんです。私自身が大事やなと思うんですけど、めっちゃ紐が多いやつやったらさ、どこに手入れたらいいかわからんくなるとか、多分そういうのもあるから、着脱のしやすさは結構大事なんですね、私の中で。あと締め付け感、ホールド感ですね、その3項目で評価していきたいと思います。今回ブランドはもう私が最近着てるもうやつがクロノスかリフトか、あと自分のスローシーズのウェアか、唯一一生着続けてるゼクシーミックスっていうのがあるんですね。その4つでとりあえず評価していきたいと思います。なので今回は男性の皆様は何言ってるかわからないと思いますので、無の表情で動画を見るか、そのまま違う作業をして動画は垂れ流しでお願いいたします。ゼクシーミックスはこれしか持ってなくて、でこれが正直私の一番好きなレギンスなんですね。これを基準にというか、これをまず5段階で評価したいんですけど、まずですね、デザイン、こちらはただのグレーと言っても過言ではないほどグレーなので、まあ、デザインは3です。で密着感、これが5以上上げたい。でこの密着感っていうのは何かって言ったら、足にフィットしすぎて履いてない感覚になる、これが密着感と私は思ってるんですけど、まあ、密着感イコール生地の伸びやすさだったりもすると思うんですよ。これが密着感マジでレベル5以上、これが大好きすぎて、正直これ3年ぐらい履いてるんですね。だからこのレギンスに関してはもう私の足の形になんか変形しちゃってるらしくて、このレギンスそんなぐらい履いてます。ゼクシーミックスはね、基本的にねレギンスが
すごい密着感が強いイメージで、履きやすさっていうのは生地の伸び感とかこういうさ縫製がいっぱいあるとやっぱり伸びにくかったりするから足首とかで履きにくかったりするんですよね、まあ、なのでそういう点を加味した履きやすさ、これは縫製がここしかないわけ、まあ、なので履きやすさこれも5です、星5で、お尻の漏れ具合ですね、これ至ってシンプルなデザインになってて漏れる形なんかって言われたらようわからんねんけども、でもこのレギンスを履いてる時マジでお尻が綺麗に見える気がするの、まあ、なのでこのレギンスに関してはお尻の漏れ具合は5です。この私の大好きなウェアを超えるものがあるのか、これを皆さんに紹介していきたいと思います。じゃあ次自社ブランド行きましょう、スローシーズですね。もう私が好むレギンスを再現して作ったので、デザインに関してはですね私が他にも着てるブランドと比べると結構シンプルに仕上がったので、まあ、デザインで言うと3ぐらいかなと。で密着感ですね、これはこだわりにこだわって作ったわけです。なのでこれも密着感に関しては5以上飛び越えて5以上です。で履きやすさ、このスローシーズンもですね縫製にはこだわっておりまして、なるべく少なめの縫製で行かせていただいております。そのためですね履きやすさも5で、お尻の漏れ具合ですね、これもまたね履いてるとお尻が漏れて見える、まあ、なので5以上つけたい、まあ、自分のやつなのでひいきして5以上ということで1番で、次クロノスのレギンスいきましょうか。クロノスのレギンスもね私はよく着るんですけど、まあ、こういうラインが入っていたりとか、あとはこういう感じでポッケがついてたりとか、色も可愛いですね。あと裾の部分にクロノス、クロノス履いてるだけであクロノスやなって分かるレギンスになってるんですね。これが結構私も気に入ってる点なんですけど、まずデザイン、これマックスです。なんなら5を飛び越えます。可愛いですね、これデザインで選ばれてるって思うくらいやっぱデザインにこだわっているのか、字の入ってる位置が毎回変わってたりとか、デザインがすごく可愛いと私は個人的に思うので、で密着感に関してはなんか生地がナイロンが多めなんですね、まあ、なので私が好きなこういうタイプとか自分のスローシーズのやつに比べると密着感はちょっと少ない、なので3から4密着感で、履きやすさに関してはナイロンなので結構ツルツルツルっていく感じで履けるので、まあ、4です。やっぱり縫製があるので縫い目でデザインをねちょっと作っているのか、こういう縫い目が結構ちょっと多めにあったりするやつがあるんですよ、まあ、なのでそういう縫い目がね増えれば増えるほどやっぱり履きやすさというのはちょっとだけ劣る。でお尻の漏れ具合ですね、お尻の漏れ具合に関しては特別ななんかラインが入ってたりとかはあんまりせんくて、クロノスってでも別になんか垂れてるように見えたりは全然せえへんから3から4の間かなと。もう圧倒的デザインが可愛いっていうので私はクロノスが好きです。で次がリフトですね。まあねリフトも可愛いわけですよ、ここにねリフトって書いたりで、リフトがいつも可愛いと思うのはこの文字がシルバー、これなんかシルバーというかもうなんかシルバーなんです。でデザインがほんまにリフトもいつも可愛くてですね、ついついコレクションしたくなるぐらいなんですけど、まずデザインですね、これはマジ5以上ですね。で密着感、これ密着感もね4から5はありますね。でもこの生地とはまた違くて、リフトも結構ナイロンなのかな、ナイロン系なのでどっちかというとなんかこうツルッツルッツヤッ、まあ、なので密着感はそんくらいで、履きやすさに関してはリフトも若干足首のとことか縫製は多めやったりするから、ゼクシーミックスとかスローシーズンに比べると足首のところの入りやすさはちょっと違うかもしれない。でも基本的に生地が伸びるので、まあ、履きやすさは4くらいですね。でお尻の漏れ具合、これはマジ5って思うんですけど、なんかリフトはこうお尻のところのやつが縫い目で足のラインが綺麗に見えるようになっているのか、こう履いた時に足がスラッて見えるんですよ、まあ、なのでこうお尻の漏れ具合も結構良くて個人的には5をつける感じです。そんな感じでレギンス部門は以上。次がトップスですね。トップスに関してはですねゼクシーミックスがないのでスローシーズとクルノスとリフトだけになるんですけども、トップスに関してはデザインと着脱のしやすさ締め付け感ですね、これでいきたいと思います。じゃあまずスローシーズね、これ今着てるのがこれスローシーズで、背中とかはこんな感じですね。
このスローシーズに関しては、まあ、デザインは特別なデザインが施されているわけでもなく、至ってシンプル。スローシーズのロゴが後ろに入ってる。で、前には特に何もない感じなので、3。着脱のしやすさは実際に何回も着てみてちょっと思ったんやけど、3から4で、なんでかっていうと、後ろがこのクロスになってるんですね。クロスのやつって意外と着にくくて、なんか今着ててめっちゃ思うんですけど、化粧終わった後に着替えするっていうのもあるんやけど、リップがつかへんようにとか、顔のやつがこうつかへんように頑張って着るんですけども、こうクロスになってるとこう着なあかんの。こう着なあかん時にこっちが上がってきちゃうのと、ここがちゃんとこう開かへんのでこう当たったりするんですよ、まあ、なのでクロス、背中がクロスになってるやつは着脱のしやすさは3です。ホールド感、締め付け感に関してはこれはマジ5。これはこだわりました。ここがしっかり締まってないとやっぱりこう動いちゃったりするやん。それは嫌なので、ホールド感に関しては5。じゃあ次クロノスいきましょうか。これがねもうねすごいわけ。総じて言えることはですね、マジで可愛い。こう多分知ってる方はそれなって思うと思うんですけど、マジで可愛くて、可愛くて私2色買いとかなんですけど、まずさ新作のやつとかも、これもデザインが超可愛くて、色も可愛いんだけど、こうさやっぱさ地の入れ方が私好きなんですよ。絶妙に下全部切れてる感じ。こういうのも真ん中がクシュクシュってなってるデザインで、後ろはこういうラインと、あ、これは背中がねこういう感じになってて、すごく着やすいんです。めちゃくちゃ着脱しやすい。これがねめっちゃ背中が漏れるの、もうめっちゃ大好き。なんかこれマジで大好き。これとか、これもクロノスのトップスなんですけど、まあ、こんな感じでクロノスはマジでデザインが可愛いと。なので、デザイン可愛さはこれ5を超えてくる。で、着脱のしやすさはマジで物によるけど、5のやつもあれば3のやつもあるみたいな感じで、で、締め付け感ですねは結構強めで、でもクロノスって結構ここのゴムが細めが多い気がするんですね。これとか結構ここのゴムがね細めなんですね。まあ、なのでゴムの締め付け感というよりかは、ここの締め付け感がしっかりあるようなイメージがあるので、これ私最近分かったことないけどね、ここのゴムの締め付け感が強いやつを一日中着てると、夜ちょっとあばらのここのところが痛くなったりするんですね。そういう点ではクロノスってここが細いから、全然そう一日中着てても苦にならないっていうのがあります、まあ、なので締め付け感、ホールド感は3やけど、これはいい意味での3で、最後がリフトですね。リフトに関してはここのゴムが結構いつも太いイメージがあります。がっつりここに太めのゴムが入っている、まあ、そのおかげでめちゃくちゃホールド感があって胸が安定するっていうのはあります。まあこう不安定になるほどあるわけじゃないね、まあ、たまに入ってないやつもあるんやけども、結構太めのゴムが入っている。なのでトップスに関してはデザインはこれは言うまでもなくこう可愛いですね、デザイン。で、着脱のしやすさ、まあ、着脱のしやすさに関してはさっきも言った通り、クロスやったらちょっとしにくいって感じなんやけど、リフトもね結構ね後ろバッククロスが結構多い、まあ、なのでマジこのクロスに関しては私のやつも同様、化粧してたら3になる。ちょっとしにくい、着脱はしにくい。で、締め付け感に関してはこれ5ですね。もうここのゴムがマジバシーンってしっかり入ってるので、締め付け感は抜群にある。あ、まあ私が今ね結局気に入ってきてるのはこの3社。ちょっと若干偏った意見にはなると思うんですけど、結局なんか好きなところって決まってくると思うんですよ。私はここが好きみたいな、まあ、なので自分の好きなところのブランドから新しいところにチャレンジする人って、まあ、いるんかな、まあ、いるかいると思うんですけど、このブランドやからこれみたいなんてあんまりないと思ってて、私はこのブランドのこれは好きで、でもこれはこのブランドが好きでみたいな感じで、いろんなブランドのやつを着ていいと思うんですよ。正直私ブランドもバラバラで着るときとか普通にあるし、なのでなんかまあブランドにこだわっているというよりかは、デザインとか着やすさとかトレーニングしてる時に体が綺麗に見えるかどうかとか、そういうところで私は選んでるので、まあ、なので自分のウェアではここは譲れないみたいなポイントを抑えてるものを見つけて、それ着てモチベ上げていくのはすごいいいんじゃないかなと思います、私の、ウェアを着てルックブックみたいなのをちょっとこの後撮ってみるので、ぜひ見てみてください。 Day 1 お尻の日。Baby, all I want is to be loved.
っていう。ジム行く？うん。ペイだってんがったのな、くらけらどなら気にげなんじゃわ。まあ、とりあえず私のジムコードはこんな感じ。あの変わり映えしない日常でも全然着ちゃえるような服装を着ております。はい、ということで以上。